人気グループ、セクシーゾーンの松島聡さんが12月17日、東京ステーションギャラリー、千代田区で18日から開催される展覧会、ハリーポッターと魔法の歴史のオープニングイベントに登場した。人気ファンタジー映画、ハリーポッターシリーズの魔法をテーマにした展覧会で、一番使いたい魔法を聞かれた松島さんは守護霊を呼ぶ魔法だと回答。持参した魔法の杖を振りかざしながら、エクスペクトパトローナムと呪文を唱えた。松島さんは、ハリーポッターの母親リリーポッターと、リリーを愛し続けたスネープ先生の守護霊がどちらもメスジカだったというエピソードを知って、エモいなと思って好きになりました、と、お気に入りの理由を告白。心が純粋な人じゃないとこの魔法は使えないらしいので、僕も純粋だったら使えるのかな、なんて期待しています、笑い、と話していた。ハリーポッターとの出会いは、小学校低学年だったといい、当時は自分も魔法が使えるんじゃないか、僕の地元に走っている SL でホグワーツに行けるんじゃないかという感覚だった、とコメント。リアルとフェイクがわからなくなるくらい、現実世界ともリンクしている部分があるので、そこも面白さかなと思っています、と魅力を明かした。展覧会は、ハリーポッターシリーズの魔法をテーマに、イギリスの大英図書館が企画。本作に登場する魔法世界の成り立ちの背景にある魔術、呪文などに関する書物や資料から、魔法の歴史を紐解く。2017から2019年にイギリスロンドン、米ニューヨーク、日本の兵庫県立美術館、神戸市中央区で開催された。展示は、魔法薬学、錬金術、天文学、と、主人公ハリーポッターが学んだホグワーツ魔法魔術学校の科目に沿って10章で構成され、原作者の J.K. ローリングさん直筆の原稿やスケッチなどが公開される。大英図書館の所蔵品や日本限定の出品物もあるという。開催期間は2021年12月18日から2022年3月27日、時間は各日午前10時から午後6時で、金、土曜は午後8時まで。最終入場は閉館の30分前、休館日は毎週月曜、2021年12月29日から2022年1月1日、11日、1月10日、3月21日は開館する。チケットは一般2500円、高校、大学生1500円、小中学生500円。